師匠忙しいな。バレますよね。毎日毎日。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。調子いかがですか。あ、いい感じで、はい、おかげさまでできました。リカバリー、まあそうですね、はい、順調にできまして、はい、まあいい状態で臨めそうですね。ちょっと今日あの取らせていただきます。よろしくお願いします。びっくりするぐらいびっくりしちゃった。この会場はでも初めて来ました、はい、雰囲気どうですか。いや素敵な雰囲気ですね。街並みもすごい素敵でしたし、中もすごいいい感じのところなので、すごいモチベーション上がりました。会場の雰囲気とかで、ね、そのモチベーションつながったりとか気にする方ですか。どうですかね。まあここでも戦うときは同じですけども、やっぱりこのシチュエーション見ると、まだ運営の皆さんが準備してくれてる姿見ると、まあ、改めて感謝して、ちょっと気持ちが締まります、はい、久米選手今日ご覧になって、はい、どう思いますか。あ、もう、はい、キャリアも長くて、あのリラックスして、まああの師匠の表記がずっとついてるんで、リラックス以上に心強い。そうですね、はい。試合展開はどんな感じになると。そうですね、あの久米が取り組んできたテーマ通りやれば、はい、しっかり勝てると思います。はい、ありがとうございました。とおっしゃってますがありがとうございます。はい、やりきります。はい、はい、頑張ってください。紙一重ですよ。あと、サポーター類は、まあ、ないです。はい、バンテージ、はい、バンテージは待ちます。はい、バンテージ待ちます。竹谷選手、あのタイトルマッチなんで今日尿検査あるんですよ。で、試合前にお願いしたいんですね。これで60の競技用具のチェックをしますんで、はい、結構な量なんで、出る体にちょっとればもう今やっちゃった方がいいですね。はい、無事に、はい、検査が終わり、タイトルマッチだから尿検査があるんですね。そうですね、おはようございます。竹谷さん、で一言だけください。はい、ズバリ今日の試合のテーマを教えてください。試合のテーマは、歴史を動かすという、はい、いつも君臨してた竹谷さんを倒してしっかり自分が新しい歴史を作っていきたいと思います。おはようございます。今日ケージ壊れちゃうじゃん。ウィーラーの外で。ケージ壊さないでください。壊します。ケージサイドにドクターおりますので、ドクターチェックを受けにおしてください。ドクターチェックまだ行っていない選手、ケージサイドにドクターおりますので、ケージチェックの感触はいかがでした。あ、自分としてはなんか動きやすい感じのマットで、はい、
感触は良かったですね、はい、新しくなって硬くなったんですかね。あ、もしかしたらそうかもしれないですね。他の方もそういうふうにおっしゃってました。あ、なるほど。あ、うん、やっぱりって、あ、そのせいもあるか、なんか自分にとってはすごい動きやすい感覚があったんで良かったです、はい。長いですね。そうですね。メインまでは。メインまで結構あるんで。ちょっとご飯食べて。その辺は。はい。今日の試合におけるテーマは何ですか？テーマはもう、もう自分の動きですね。培ってきたものを出すっていうのがもう一番のテーマですね。はい。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。期待してます。ありがとうございます。いつまでの？そうそう。お祝いちゃうさっき。そうそう。まあ、まだ第4試合。うん。リー君10試合目で、あと6試合、うん、あでもその前に1回休憩も入るんで、うん、石渡さん、はい、先ほど明さんに熱心に指導してたのはどういったあれだったんですか？あの石渡教のおあの指導です。その前の、はい、もうちょっと前ですね、はい、30分くらい前にここであの足のステップとかやってたやつ。そう、明さんまあ、本当に基礎の木から立ち方から全て見直してきたんですけど、本当に毎回会うたびに初めましてっていう感じでアキラさん現れまして、本日試合前に試合の日も、初めましてっていう感じで全部忘れて現れたっていうところですね。で基礎の木からまた今やってるところです、はい、でも後で見てもらったら分かると思いますけど、試合に向けて尻上がりに動き良くなってくるん で試合では必ずいいパフォーマンスを出すまでやってますんで、ね、はい、あ、これぐらい行ってくれると大丈夫です。はい、これ大丈夫です。はい、よろしくお願いします。久米選手、はい、今日ご覧になって調子、はい、体調といったら調子も体調もいいと思います。はい、いい感じで作れてきたんで。どんな試合展開、ペース取って、まあ、作戦通りやれればいい感じでいけると思うんで、はい、やりきってほしいです、はい、じゃあエールをしたいと思います。一緒に勝ってきますんで、皆さん応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。10秒前。
強くなるために始めた格闘技団体のタイトル。そうですね、これが、まあ、一つの証明になると思う。タイトルっていうものはここまで苦労しだいぶかかりましたけど、うん、そして朝言ってた通り世代を変えるってことですか。そうですね、まあ、世代交代って言えるほど若くないんで、うん、あれなんですけど、そのまあ長年君臨し続けた久米さんを倒して、うん、また新たな歴史を作りたいなっていう、そういう思いですよ。ステージはですね、メインイベントです。はい、気持ち悪いです。僕の日です。楽しい、後悔ない。ちょっとスピード出して終わりちゃうか。はい、長いここ立ってて、うん、ち蹴り後でいい、手からでいい、手からでいい、手から、出入り、出入り、角度変えよう、角度変えよう、頭の位置、大丈夫、王様やってきただろ、大丈夫だよ、開始、あ、いい、いい、ナイス、いい、やっていい、やっていい、どっちでもいい、どっちでもいい、よく見えてるよ、アキラ、よく見えてる、アキラさん、2分経過、行こう、2分経過、いいね、いいね、頭の位置
繋いでごらん、繋いでごらん、返し前で持って、そう、見えてない、左見えてない、左見えてない、頭下げるな、頭下げるな、左手しっかりガード持って、蓋して、外取り、丁寧にやれ、雑にやったらやばないぞ、それだよ、それそれだよ、肩柔らかく、膝力に、いいわ、いいわ、はい、残り2分半、高すぎ、いいわ、いいわ、よく見て、焦るな、焦るな、そういいわ、出入りして、出入りして、アキラフェイントで見てみろ、様子見てみろ、はい、そう、ないな、リアクションない、はい、そこでカウンターチャンス、そこでフックくるよ、そこでフックくるよ、そこで当てに、そこで当てに、アキラ嘘つけ、嘘つけ、嘘つけ、ゴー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 、出せ出せ、アキラ行け、出せ、ナイス、よし、じゃあ上で残り時間20秒、アキラサークル、ボクシングするぞ、ボクシングするぞ、そうだ、今力抜いといてから、うん、パスコンもボクシングで負けてない、でたまに危ないパンチあるからつけガード開けてもいい、でもよく見えてる、もっとボクシングに勝ってほしいけど、全然自信持ってやっていい、何も負けてない、バランスよくできてる、ジャッジ2名が10対9、青秋田選手1名が10対9、赤福田選手を選手とおります、ステーキできてよ、ちょっと重い、じゃあ手前に引っ張った足掛け、ボクシングだ、そこからボクシングだ、アキラプレッシャーかけて自分からいけ、下からそうだ、早い今の早い、すごい早い、やっていい、見え、絶対見えない、いろいろやれ、そう、はい、よし、見えてない、タイミング取れてる、顎引いて、おでこでいくよ、ちょっと低いからね、ちょっと低いよ、見たろ、今組に来てるだろ、次右かぶしてくるぞ、外取りしとけ、全部それで潰すんだ、そうだ、はい、フェイクに引っかかってるからフェイクかけて自分から、それでいいもうちょっと頭ずらしていってみる、リアクションでいいかな、ちょっと角度だね、角度、そこ、そう、呼吸しながら、そこ一回呼吸して、左斜め前入って左足かけれなかったらちょっとじっくりでもいいよ、あ、いいね、いいね、今落とそう、今重心落とそう、肩、アキラ、組む人ないだろ、こっち組むだろ、絶対転ぶな、絶対転ぶな、バランス、バランス、今日バランスいいんだよ、転ぶな、しっかり回る、右手差し入れて、ちょっと金網からずらしていいよ、金網からずらして引き出していいよ、脇差し、今ずれてきたからリバックすることも考えておこうよ、力使いすぎなくていいから、高助リバックして組手争いと叩くことと、1分4分、首を守れ、徹底して首を守れ、もっと気にするな、我慢しろ、アキラ我慢しろ、首を守れ、そう、呼吸しながら自分のペースでやればいい、自分のペースで、ナイス、よく守れてる、後頭部、よく守ったな、転んだらダメ、受けたらバランスがいいんだから自分で考えてしっかり組み込む、大丈夫の新人ヘッドを選手です、はい、な、ジャッジ3名とも審査1球、赤、船選手を準備しております、まだ1ポイント取られたんだけど何も悪くない、アキラ打ち合いだよ、打ち合い、もう少しリスクを犯さないといけない、殴り合いの時に、もっと柔らかく、そう、頭動かして1、2、3、そう、頭下げるからね、ちょっと低いよ、上からに、はい、今度サウスポー、ボクシング出してみればいいんだよ、リアクション見てみろ、はい、それ、はい、はい、前回と一緒だよ、そっから大きいのって、はい、自分のペースやった方が楽だから、上、よいしょ、何回もまだ、崩してから離せ、崩せ、そこだ、そう、行け、ゴー、頭低く、ゴー、ゴー、そこはやった通りだ、ちょっと締めるから冷静に、まだ2分10ある、糸を置いて壁まで行ってもいいから一旦オープンにして腰蹴ってみな、両足ほら、そうそう、力入れすぎなくてオープンにして、そこまたいでくるから、うん、エルボー、そうだ、頭固定してベース取って、エルボー、ゴー、
さあ残り1分半、はい、ちょっとぶっつけらせて、助けてもう、その頑張るとこだから、これいいか、このままですね、はい、残り1分、アキラ力使わなくていい、力使わなくていい、丁寧にやる、アキラ。もうこういう時の試合分かってたもんな、第3ラウンドの集計結果をお知らせいたします。約3回とも10対9、青、アキラ選手を支持しております。3ラウンドでもお前が勝ってる、次取れば勝ちだ、次必ず取りに行く、向こうも出てくる、絶対タックルしてくる、センターカー、センターアー、わ、これが今1段のアキラさん、1が2人アキラさん、相手サウスポーだから1ね、1ね、相手に合わせようとしなくていいから、そうそうそう、それいい、それいいんじゃん、このゲームお前が勝ってんの、ジャベで休め、しっかりよく見ろ、場所取れ、そう、フェイクかけよう、フェイクかけよう、そう、フェイクかけよう、頭ずらして、頭動かしよう、ちょっとフェイク、フェイク、頭でフェイク、頭でフェイク、足の位置だ、そうだ、始まり、そこ、タイミング取れてる、今のだ、今の位置見ただろ、よく見ろ、やれ、そこ、それ、それ、3つ、練習を思い出して、それ、そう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 、守っとけ、十字来るぞ、十字もあるぞ、今のだよ、今のからチョーク狙ってくるから、いい、首に集中しろ、手は首、行かなくていい、手は首だ、手は首、守っとけ、守っとけ、そう、腕警戒されてるから、マウントあるから、そう、もう十字は警戒されてるよ、首、一回マウント行ってみようか、首守れ、首守れ、アキラさん守れ、高橋家、左手ついてみろ、左手マットついて、そうだ、左手マットついて、体ずらしてみろ、十字やんだよ、十字やんだよ、十字やんだよ、正しくは取らないと勝てないぞ、いいか、マウントも考えろ、マウントも考えろ、十字も来るから、アキラ背中で戦え、そうだ、殴って終わるぞ、十字守れ、十字守れ、十字守れ、よし、
畑焼きだ。残り試合時間30秒。やめろ、握って握って、やめろ、頭起こしてやめろ、やお前がチャンピオンになれ、行け行け、残り時間20秒。やめろやめろ、アキラ残り時間だ、握って握って、ラスト5秒、ナイス、頭起こして最後向きやめろ。試合終了です。これより判定に入ります。ジャッジを破る48-47、青アキラ。ジャッジを抜き48-47、赤久米。ジャッジ山崎48-47、青アキラ。よって判定2-1、勝者のコーナーアキラ。The winner and new lightweight king of Panthers champion, Akira! ただいまの試合は判定2-1で、青コーナー Akira 選手が勝利いたしました。この勝利によりまして、挑戦者 Akira 選手が皆さん、今日はご来場ありがとうございます。やっぱりチャンピオン久米さんめちゃめちゃ強くて、ちょっとご覧の目マジで情けない感じになっちゃってすいません。はい、でもこれで僕がパンクラスやるときは新しい歴史作っていくんで、皆さんこれからもどうぞ見守ってください。今日は本当に応援ありがとうございました。必ず来的日本一のファイターになるんで、これからも応援よろしくお願いします。そして僕をここまで支えてくださった斉藤クリニック斉藤先生、正規チャンピオンになりました。ありがとうございます。ありがとうございました。新チャンピオンはアキラ先生に毎日の盛大な拍手をお願いいたします。なんて声かけてあげます。よくやった、やってんの。はじめに、ヒロミの魂、キングオブコントラス常任賞に認定賞を授与されます。あすいませんでした。いや注意するところで、いや畳みかける自分はちょっと信じきれなかったな。すいませんでした。まあ、しゃーないしゃーない、頑張った。はい、です。すいませんでした。おっしゃいます。あとで疲れが出ると出るわ。そうですね。聞いちゃったかな。ちょっと、少し。
ちょっと下の時にもらっちゃったのがあれだった、ちょっと良くなかったですね、あそこ持ってる、うん、こっちでもらっちゃった、なんか変にやられないと思っちゃったからそこで受けちゃったのが良くなかったですね、うん、あ、でも疲れたのでね、そうですよね、でも最後バラメかけるしかないと思ってたんですけど、うん、あそこで守り徹されて、うん、いやでもが残念でしたけど、はい、試合ご覧になってどんな感想を？そうですね、うん、初めに組んでたプランに、まあ、忠実にやってました、はい、やっぱり試合独特のちょっと硬くなる感じが、だけど本当にいい試合だったと思います。日置さんはいかがでしたでしょうか？ちょっと思ってた通りのことできなかったな、春馬っていうのは、まあでも勝負なんで、うん、まあ頑張りましたね、はい、まあ明選手も強かったです、はい、ありがとうございました。はい、よくやった、胸張れ、はい、よかった、マジで石渡さんと最後の入れなかった、本当に失礼もう多いです、よく頑張った、ありがとうございます、よく頑張った、これからまたしっかり、はい、それカメラに言って、はい、やっとこう石渡さんと同じ正規チャンピオンになりましたので、同じじゃないから、はい、そうですよ、そこから防衛重ねて、これに6回勝ったんですから、ね、すごいです、ね、違うから、ありがとうございました、また赤ちゃん、はい、ありがとうございます、すみません、ありがとうございます、ありがとうございます、何も言うことないよ、やっぱチャンピオンの底力は、レジェンドに勝ったんだ、ああ、今日一日密着ありがとうございました、本当素晴らしい指導者コーチ、石渡さんいなかったのもボロ上げしてるところでした。でももう本当にセコンドの指示通りに動くんですね。そうなんですよ。それもう石渡さん越しの戦いをずっと僕取ってたんで、こう何か指示が出るとピピュってその動きするんですよね。ずっと練習見てますか。こいつにつけて。はい。よくやった。3人写真撮ろうぜ、はい、おめでとうございます、ありがとうございます、アキラファンサービスしに行くぞ、行くぞ、はい、ファンサービスだ、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、強かった、ご覧のようにマジですごい、もう必死でしたけど、いや及ばなかったチャンスよ、もちろん、本当に、いやなこと言ってた、ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございます、ありがとうございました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 、ありがとうございます、あ、ダブルボイラーです、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございました、これが怪我は大丈夫か、怪我は大丈夫です、はい、ちょっと表面がそうだね、すごい良い手だと思って、ありがとうございました、ありがとうございました、鈴木さんどうも、すいません、ありがとうございました。
すいません。ありがとうございました。一言いいですか。あ、ごめんなさい。あ、すいません。すいません。まあ、素晴らしい選手でした、名倉選手。本当にしっかりやる準備はできてたんで、ちょっと応援してくる皆さんに勝つ姿見せれなかったのは申し訳ない、そこが一番悔しかったですけども、明野選手今日は僕により上回ってきたと思います、ね、はい、素晴らしい選手でしたね。本当にいろんな人がサポートしてくれて応援してくれてできてますので、まあ、本当にまずはそういう人たちに一番感謝の気持ちを伝えたいですね。いや、なんか頑張ってんなと思って、いや勝ったなと思って、なんか多分ね、頑張れこの先、まあ、ゆっくり休んで、いやすげえ頑張って、まあ、そうですね、本当に、まあ、正直冷静に考えなければいけないと思いますし、まあ、まあ、そうやって自分のことで考えてくれる方もいると思います、はい、ちょっと一度しっかり休んで冷静に考えますね、はい、本当にお疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。またよろしくお願いします。ありがとうっていう時にちょっと頑張る。はい、はい、そうですね、やっとこう暫定から、まあ、5ラウンドきつくて、やっぱ久米さんの最後の本当力がすごくて、5ラウンドちょっと完全に防戦一方の感じになっちゃったんですけど、まあでも、まあ、石渡さんにさっき言ったらまだお前も赤ちゃんで、俺はどんだけこれを守ったかっていういや本当その通りなんで、はい、石渡さんの防衛記録に並べるように、いやもう越せるように僕が相手っていうのを歴史を作っていきたいです。ね、やっぱりあのアドバイスよく聞こえてたみたいで、もうあれしか聞こえてないです。はい、ありがとうございました。いや、長かったですよね。もうくたくたです。はい、いや本当よく頑張りました。普段ちょっと厳しくしてるんですけど、こういう時のためにしてよかったです。完璧でした。ちゃんと勝負どころを理解して、ちゃんと強みを生かして